こんにちは。今日は音楽生成 AI のリフュージョンを紹介します。これを使えば文章から音楽を生成するテキスト2ミュージックと音楽から音楽を生成するミュージック2ミュージックができるようになります。正確にはミュージックじゃなくてオーディオですが、ミュージックで準備してしまったのでミュージックで通します。今、BGM で流れている曲は YouTube でよく使われるシャッフルという曲です。これをピアノをプロンプトとしてミュージック2ミュージックした BGM をこの動画の目標として流しておきます。元の BGM の面影がありつつピアノの音色が聞こえます。作曲について詳しくないのですが、アイデア出しの用途に使えるかもしれません。リフュージョンについて簡単に説明します。ライブで画像生成 AI のステーブルリフュージョンが動いています。なので、今までステーブルリフュージョンで培ったノウハウがそのまま使えます。やったぜ。今見ているシマウマのような画像が音声を見えるようにしたものでスティックプログラム、声紋、と言います。縦軸が周波数、横軸が時間、色の強度が振幅を表しています。このステーブルディフュージョンで生成した画像の場合、横幅が512ピクセルで5秒になります。もっと正確に言うと5119ms、サンプリング周波数が 44100Hz で16ビット、チャンネルが1つでもなる、という音声を表しています。そのスティックプログラム画像を音声に変換します。どう変換するかは私が理解できていないので省きます。概要欄に説明のリンク貼っておきますね。ここから公式サイトでテキスト2ミュージックをやっていきます。公式以外にも Google、コラボで動作する NPAKA さんの記事と、ハギングフェイスのスペースで遊べるデモのリンクを貼っておきます。どちらも無料です。使い方はテキストボックスにプロンプトを入力してエンター。その上に次に流れる曲として表示されるのでクリック。サイトが混んでいなければ、すぐに生成されスティックプログラムが表示されます。あとは再生ボタンで曲が流れます。今使っているプロンプトはリフュージョンで有効な楽器や音源です。他にもジャンルの指定などができます。おすすめプロンプトが載っている域のリンクを貼っておきますね。再生ボタンの下は Twitter で共有したりするボタンです。その下のボタンは設定です。実は公式サイトでは内部でインペインティングというかイメージというイメージをやっています。上のシード、イメージドロップダウンメニューで元になる音源のスティックプログラム画像を選べます。下のでノイジングドロップダウンメニューではどれくらい元の画像を変えるか選べます。イメージというイメージのストレングスと同じで 0.95 だとほぼ全部変わります。先ほどインペインティングと言いましたが、どの部分を変更するかを指定するマスク画像が選択されていないのでイメージというイメージです。つまりアップデートされたらもっと良くなるかもしれないです。せっかくの機会なので設定の音源を聞き比べてみます。OG、ビート。アジャイル。マリーム。モーターウェイ。バイブス。これらを組み合わせて良さそうな曲を生成してみましょう。はい、ミュージック2ミュージックをやっていきます。完成品は BGM で流しておきます。再生ボタンをクリック。このまま実行で問題ありません。変換したい曲をアップロードします。カイルのアイコンをクリック。何もないところで右クリック。アップロードをクリック。変換したい曲を選択。開く。OK。アップロードされたファイルを右クリック。パスをコピーをクリック。言い忘れましたが、MP3 にしか対応してないです。インプット、MP3 の中をすべて選択してコントロールたす V で貼り付け。再生ボタンで実行します。どういう順番に処理されるか見てみます。最初にウェーブを5秒ごとのクリックに分割します。次にそのクリップをスティックプログラム画像に変換しています。では、スキップ。次にイメージ2イメージでスティックプログラム画像を変換します。再生ボタンをクリック。プロンプトはウィキに載っているものを使っています。ストレングスは 0.3 くらいでいいのではないでしょうか。0.4 くらいから元の曲かどうかわかりにくくなります。ネガティブ、プロンプトは何が有効なのかわかりません。残りのパラメータはステーブルディフュージョンでよく使うものを使ってます。荒野、S さんの画像生成スクリプトをお借りしています。いろいろできるのでおすすめです。リンク貼っておきますね。では、スキップ。スペックプログラム画像がイメージ2イメージされました。
言い忘れてましたが、このコラボノートブックは私が作ってます。ほとんど借り物ですけどね。ここでソースコードのクレジットを言っちゃいます。スペクトログラム画像とウェーブの相互変換スクリプトはチャンリオさんのもの、ビルド済みの X フォーマーズはカメンドルさんのもの、画像生成スクリプトはコウヤ、S さんのものをお借りしてます。感謝します。では最後のセルが完了するまでスキップ。5秒ごとのウェーブが生成され結合されて、アウトプット MP3 に変換されました。アウトプット MP3 を右クリック、ダウンロード。最後に元の曲シャッフル、シャッフルを流しておきます。ランタイムからランタイムを接続解除して削除をクリック。はい、でコラボが終了します。これで完了ですね。お疲れ様です。個人的にはデームミュージックにクロンクトーケラ、シンナーで声を入れて遊んでいます。いろいろ遊べるおもちゃですね。無理やり AI 要素を入れると今の背景はステーブルディフュージョン 2.1、 動画制作の相談はチャット GPT にしています。ここまで見てくれてありがとうございます。またね。